こんばんは。つれづれキッチン始めます。今日はたくさんトマトとナスを、道の駅で買ったので、それを、ちょっと美味しくしたいと思います。トマトは生ももちろん美味しいんですけど、ナスとですね、炒めるというか煮込むというか、それがすごくどんな料理にでもアレンジしやすくて美味しいので、それを作ってみたいと思います。ちょっと産地直送で傷が入っているので、悪いところだけ取ります。で、切り込みを入れてお湯につけて皮を湯むきしたいと思います。買った時はもう少し青かったんですけど、しっかり、赤くなりました。今からだんだんこういうナスやトマト、夏野菜が露地栽培の美味しいのがね出てきます。で、ナスは水気があると弾いちゃうので、表面を洗って拭いておきました。たっぷりのオリーブオイルで焼いていきます。買ってからしばらく経ってたので、長
半ば諦めてたんですけど綺麗でした。やっぱり取りたてのものを店先に並べてあったんだと思うんですよね。気持ちがいいです。ちょっと切ってね、中を確かめたんですけど大丈夫でした。お塩をします。表面にも油をつけておきます。ニンニクですね。ニンニクはトマト料理には欠かせませんね。ナスは焦げ目が少しつくぐらいが香ばしくて美味しいと思います。たっぷり油を敷いてたんですけどしっかり吸っちゃってます。もうちょっとだけ油を足しますね。
の皮を取ったらそのまま入れて潰していきます。あとはトマトの水分だけで煮詰めていきます。じゃあ一旦切ります。はい、だいぶ煮詰まりました。こんな感じです。で、ペンネも湯がきました。これをちょっとチーズ焼きにしていきたいと思います。こっちは少し粉末コンソメで味をつけておきます。こんな感じですね。ナスとトマトのソースが出来上がりました。で、ほうれん草の湯がいたのがあるので、これを温めて、ペンネも温めます。温めますというか、なじませます。これは塩コショウしておいて、ここにエビも残ってるので、これも全部使っちゃいます。失礼しました。よいしょ。もうちょっとトマトソースをかけたいですね。
菜をいろいろ入れてるとすぐボリューミーになってお腹いっぱいになるんですけど、美味しそうです。ではお先にいただきます。ご視聴ありがとうございました。